はい、エンディングです。ここ数日間もう風がブワーって吹いてまして、もう花粉もブワーって巻いてまして、もう鼻水ジュルジュルです。もう止まらない状態です。かっぱえびせん状態です。ちょっと違うかまあこれは置いといて、最後ちょっと鼻声ですけど言葉でエンディングします。今回これ作って、組み立てはちょっとここのところが少し時間はかかりますけども、組み立てる楽しみがあっていいかなって思います。これは個人的な感想ですけど、あと色はこういうふうに大きく変わりましたけども、反りとかそういうものは全然問題なかったです。これ長く使うことができるかなって思います。あとはこちら、反ってますけど、これが反りすぎて落ちるとかそういう心配はないです。個人的に私はもうこういう風に変わったこういった色とっても大好きです。使えば使うほど味が出るかなって思います。今回ダイソーのものだけで作ろうと思ったんですけど、できないことはなかったんですけど、完成度を上げたかったのでホームセンターのもうちょっと使わせてもらいました。それと皆様のおかげでチャンネル登録2万人いきました。こんな私の動画を見てくださってまして本当にありがとうございます。また今後もよろしくお願いします。ということで最後まで見てくれましてだんだん、それではさようなら。